ゼータガンダムの後継機はいっぱいあるのになぜダブルゼータガンダムはないのか?に対する反応集をお送りします。いくらなんでもピーキーすぎた。受動もゼータの方が使いやすいと言ってる。ゼータプロジェクトの到達点だからじゃね?ファッツ、イクスエス、スペリオル。スペリオルは同時期開発の全く別コンセプトの機体だそうな。変形合体は V に引き継がれてるんじゃね?ダブルゼータは一種の完成形だったんだろ。まあこれだよね。高出力下記内蔵型の系譜としての執着。ジェネレーター2個積んでるバカだから。ファッツとフルアーマーダブルゼータの違いって何?フルアーマーダブルゼータのフルアーマーテスト機がファッツ。ダブルゼータガンダムに重装備追加装備を施したのがフルアーマーダブルゼータ。ファッツはダブルゼータガンダムのフルアーマープランのテストヘッドでアーマー外れません。頭と腹のビーム砲はダミーです。ファッツの背目側ダミーだったのかしらなんだ。だからあんなにでかいキャノン砲担いでるのね。シゲ火力重装甲だけど燃費もコストもかかる兵器は後継機が作られにくいってのもあるんじゃね?ドイツ軍のティガー重戦車みたいに。性能面ではダブルゼータ系列のが上だったけどゼータ系列機以上に高コストかつピーキーになってもはや量産化なんてできなくなったからじゃね?あの火力と機動性両立させたからピーキーすぎたんだろうな。あとコストか。ゼータ系統ですらコスト高すぎて後継量産機は少数生産だからな。ダブルゼータはさらにコストかかりそうだ。パイロットの腕もあるんだろうけど性能自体は回収し続けてずっと使われてるから相当ポテンシャルは高い。ダブルゼータのジェネレーター出力は V2 並みにあるからな。時代的にコスト度外視でたくさん作れるわけがない。ダブルゼータを受動が木製に持っていっちゃったから後続機の開発ができなかったに一票。バツ完成形、丸難点だらけでどん詰まり。ダブルゼータは強力な機体であることは間違いないけど難点も多かった。その難点を克服するためにはゼータから根本的に見直すしかない。故にゼータの後継機は多くダブルゼータは少なくなった。ワンオフの大火力マシンって面じゃサイコガンダム系列じゃないのダブルゼータ。大火力、大出力がコンセプトのダブルゼータだとあれ以上伸ばそうとしたらモビルアーマーでいいんじゃないの?ってことになりそう。答えは簡単君たちは中から視点でガンダムを語るから答えのない議論になる。正解はダブルゼータが視聴者からの人気がなかったからだ。これ以外の何者でもない。つーかリガビとかゼータプラスとかそんな微妙な立ち位置の後継機種が出ても嬉しいと思わないのだが。ダブルゼータはバブル時代の遺物。まあコスパが悪いから量産や後継機の開発が止まるのはよくある。量産に向かないという可能性もある。恐竜は滅びるもんなんだよ。モーターショーのコンセプトカーみたいなものを無理やり実戦に引っ張り出してしまった感じ。コアトップのコクピットは実戦考えてたと思えない。ゼータ以上に複雑な可変合体機構を積み、戦闘時に正面にコアファイターが露出してるなどにより装甲が神って話もある。それを補うためのフルアーマー計画で、それなら初めから非可変大火力機作れよってんで逆シャア時代では第二世代が大活躍。にしても、ダブルゼータはすげえ燃費悪そう。ゼータとはゼロ戦とメッサーシュミットくらいの燃費の差がありそう。コアトップ、コアベース、コアファイターにそれぞれジェネレーション積んで3つをフル稼働させて大パワー出すのがダブルゼータ方式だから仮にバージョンアップの後続機を作ったとしても同じようなものができそう。ゼータはまだシンプルだからいじり甲斐があるがダブルゼータはごつすぎプラス固定武装が目立ちすぎて難しいんじゃないのデザイン的に。ダブルゼータガンダムの後継機というか、オマージュだけどガンダムエイジの3世代目後継機はダブルゼータっぽいぞ。独自のコンセプトと機構やサイズは生産性や整備などコスパが劣悪そうだし同じコストでゼータプラス的なマルチロール機を複数運用した方が自然。合体変形できる機体で一番有効に使ったのは V ガンダムだな。下半身を爆弾に見立てて爆撃や上半身だけで戦闘をこなしたり、上下のパーツそのものが量産品であるのも強みだし。ゼータ計画の到達点だからでファイナルアンサー。ゼータの正当後継はスペリオルだしそもそもダブルゼータはゼータの派生ってのが正しい。ビームライフル一発直撃すれば大半の機体は落とせるのにダブルにしたのはなぜなのか。ダブルゼータがダブルになったのって、稀にとはいえ耐える機体があったり、その方面に技術が進み通常のライフルで一撃で落とせなくなることを恐れたためだったかと。実際クロスボーンではそうなってる。シールドごと撃ち抜くか、格闘で切り刻むかって。スマートなゼータに比べるとカスタマイズしづらい機体なんだろうな。
まあ単にゼータ系の限界が見えたまとな考え方もあるんじゃない？モビルスーツというよりはスーパーロボットに近い感じ、ハイメが撃ったら動けなくなるとか、スイッチ対1でしか使えない必殺技とか。パワー方向に開発していくとデンドロのような感じになるのでは。ダブルゼータを広げても武器内蔵のごちゃごちゃした皆さんの嫌いなデッドウェイといっぱいのモビルスーツになるだけなんじゃないか？ハイメガ砲2ジェネレーター数問題に分離変形合体の必要性とコスト、運用方法稼働時間が短い設定とか見た記憶があるがどこかに行っちゃ棚に操縦者を選ぶピーキーぶり。素直にネモやジェガンを量産しましょう。現実世界ではコンコルド。技術的にはすごかったが、後が続かなかった。メガゼータは夢があるな、むちゃくちゃだけどさ、パイロットもアムロと受動だし。ダブルゼータ発展させても結局、サイコ核円満差になるだけだからな。連邦じゃサイコニョイの作れないし。ゼータで完成した可変器ヨウムバブルフレームの技術で初代ガンダムプラス G パーツ G メカだっけ？全部の背を再現するってのがダブルゼータのコンセプトだったんだけど、想定よりも使い勝手が悪くて逆シャアの時代にはシンプルなモビルスーツに支援メカをつける運用法に落ち着いた。正直言って運用の悪さだろうな。フルアーマーダブルゼータみたいなフルアーマーはフルウェポンモビルスーツは GP03 を小さく縮小した高火力モビルスーツに近いから正直メンテナンスとか運用に支障がありすぎるし。一回動かすだけでも相当コストがかかりそうだ。後付けで新型が生まれて空中世紀で、ダブルゼータの後継機がないとも言えない、戦波様で大型機体あるし。なるほどね。後継機はある、ただそれが出てくる話がまだ作られてないだけ。あれ以降のジオンは国家ではなくテロリストみたいなもんなのに、そんな残党相手にガチ機体作ってもねえ、連邦も軍縮の方向で動いてく予算がおりない。あっちもこっちも動く変形モビルスーツ作ったら、注油してメンテするのが面倒だろ、ネオジオン追い払ったんじゃないの？って政治家に言われて軍縮傾向にあるんだろうし。あの世界ではゼータガンダムがギリギリ費用対効果が出るラインだったんだろ。百式ですら後継機のデルタプラスが作られてるくらいだし。第二次大戦時のアメリカのシャーマン戦車と同じで、そこそこの性能を持つ兵器を大量配備した方が効率がいい。ドイツのタイガー戦車は最強だったが、連合国の首脳陣は最強すぎるゆえにこれは脅威にならないと判断したし。アナハイムが、試作機を作って技術を蓄積する段階から量産機作って儲けを出す段階に入ったからかな。ジェガンで UC120 年代まで食っていけたわけだしね。UC130 年代まで改造数や通用するからダブルゼータは。ジェガンでもクロスボーンの機体に対抗できないのに、ダブルゼータみたいな重い機体は瞬殺だろ。火力だけならビームシールドごと貫けるだろうが。稼働時間に難ありな上ハイメガキャノンは欠陥武装扱いされてなかったっけか、ダブルゼータ。あまりに他のゼータ系各機とかけ離れててゼータ系の到達点というより突然変異種といった方がぴったりな気もする。そして同時期にスペリオルガンダムなんてものを同じ会社の別部署が作ってたせいでぶっ飛び具合もそこまでじゃないという。ダブルゼータ自体がゼータの後継機だと思ってた。ゼータとダブルゼータの違いは後からバイオセンサーが装備されてニュータイプ仕様の追従性とそのついでにパイロット次第で謎パワーが使えるようになった汎用モビルスーツがゼータガンダムで、最初からバイオセンサーを標準で搭載してバリバリのニュータイプ操縦者前提の大出力、大火力、高機動性能を合わせ持たせるために開発された超高性能機がダブルゼータガンダムだったはず。舞台で他の量産機と一緒に運用される1モビルスーツに過ぎない試作機がゼータで、たった1機で文字通り戦局を変えるために開発されたニュータイプ用試作機なのがダブルゼータ。